ます。ホテルステイの朝のゲットレディウィズミーです。噛んじゃった。そう、ゲットレディウィズミーです。乾杯。よし、じゃあやります。焼き止め。クマがすごいかな。なんかさ、赤く見えへん。後ろの釣りかな。うん、多分そうやったな。一緒取り出そう。なんかカシャカシャやもんな。落としよう。え、外れてるやん。そう、これだけなんか別に落としたわけでもないのに外れてんねん。うん。今日ちょっと日差し強そうだけど。デコルテ。デコルテ。熱い。マミ使っていい？こっち使う。あ、めっちゃ大きいのね。じゃあ借りるわ。鏡でかいな。でもやっぱでかい鏡使った方がいいんやんな。わかりやすい。顔全体を見てこうバランスみたいな。それはそうかもね。焼け止め、そういう化粧下地じゃん。うん、日焼け止め入ってる。フレッシュ下地ポール&ジョ。でもまーちゃんにミニサイズもらったやつなんで持ってきた。持ってきた。でもさ、それさ、いいねんけどさ、うん、別にただでさえさ、何もせんでもさ、テカテカやん、うん、あ、結構そうやな。ツヤ肌やんか、うん、僕のがなんか磨きかかりすぎる卵みたいな。でもそれでパウダーですで、パウダーで抑えるの。発光してる、ピカピカ、うん、光が。じゃあファンデーションとか塗らんでいいんちゃう。綺麗に。これだけ？なんか全然良さそう。そうか、うん、それは塗るけど。あれ、ティッシュは？あれも、あ、このとこ。これ買ってね、ちゃん。あ、ほんまや。ネズの周り。あれ？何それ、でかくない？ファンデーション。あ、そういうことね。これ私はあれ 1.5N ね。ね、何目ですか？コンシーラー。ちょ、あとコンシーラー。そんな塗るんやったらファンデーションでいいや。え、塗つけすぎ？なんかニキビとか赤みのところだけかと思った。シミとか。え、これはさ、え、だからもうファンデーション代わりってこと？あ、それ&Bのやつ。あ、そう、これめっちゃいいで、うん、見てたけど全然見当たらへん。え、ロフトに売ってた。ロフトなんてもういかんもん。ロフトに入ってた。え、アリサも別にこれをロフトで買おうと思ったわけちゃうで、うん、カズくんのな、なんか買いに行った。そう、買いに行ったらあったと思って買ってみようと思って。あ、朝日入った。朝日まあ入ってきたな。これさ、なんかさ、もう何か映っとんじゃん。いいの映って。東京なんか熊がやばい、もう蓄積されてってって。熊取りみたいなの最近入ったの。でもあれなんか行こうと思ってんけど、うん、ああいうのもう無理や。怖い、うん、痛いし。はい、できた。できてもない。私クマ隠す。私フェイスパウダー。え、もうするんや。最後かと思う。最後にするタイプ。フェイスパウダー。抑える。何を？今の。あ、まあ忘れた。まあいっか。何を？ティッシュで一回こうパパって落とすのに、いつもファンデーション。綺麗になるね、やっぱそれ。綺麗になるやろ。うん。さらってするやろ。オッケー。その上からハイライトとかするの？うん。変なんかな。間違ってるかな。どうなの？僕の最後にするイメージ。なんか眩しくない？うん。レースの感じにするか。ほんまや。目こんなんやなって思うんだ、ずっと。あ、いいかも。次、眉毛。眉毛するけど、眉毛ほぼできてるから。あ、買い取ったんか。さっきしてから、ちょっと。眉毛はさ、あんまりせんでいいねんけど、ちょっとだけすんねん。この下。うん、ライン引く感じ。うん。で、なんかここだけちょっと何そのなんか何すごいな。もうこれ何やねん、これ。そんな使えるの？そこなの？どういう形で残るの？変やろ。うん、変。分かってる。
明太子やろ、あといくらな、やばい。どう、でこっからもこうやってつなげる、うん、下向いちゃってる、まあいっか、今日で帰ります、バラバラに私新幹線、私は飛行機、飛行機の嫌なところは荷物を待つとか、うん、だって別に預けんでいいや荷物、いやとか、うん、が嫌い、あと空港遠い、うん、分かる、それは分かる、空港の近くに住んでるとかさ、うん、こう電車がつながってるとか、帰ってからの話、うん、品川とかも羽田も遠いよ、まあでも品川からなんかすぐで2駅くらいやね、東急乗れば京急蒲田止まって、何も紹介してないけどいい、泉はいい多分変わってないもん、ほぼなんか初めてのやつは紹介するけど、ほんまにな、1週間前泉肌死んでてな、驚きの回復力よな、皮膚科すごい、どこがいいんじゃん、有名なんやろ、めっちゃ有名、でな引っ越しの内覧の時に不動産の車回るやんか、うん、ここがなんか並んでても外に皮膚科で、でなんかな、皮膚科に見えへんねん外観も、で何なんですかみたいな感じで言ったら、ここの皮膚科めっちゃ人気そうなんです、ディズニーも平日に2時間、午前に行って待つと思えな、うん、ガッチャマンに、はい、目うちもこれ下地塗った、塗る、あ、うん、編んで、このバックステージのな、下地の、ここはプライマー、プライマーやからどうやろ、下に塗るってこと、プライマーやな、これもプライマー、ここもいい、取れへん、あ、筆あれ、あ、筆は私はいいちゃんからいっぱいもらったディオール、剥げてきてる、うん、あ、待って、いいや、味あって輪郭してない、輪郭削ってない、これなんかもうどの筆使えばいいか分かっ、あっとんか分からんねんけど、多分ちゃうです、え、なにこれ、何使うの、超気がする、何に使うんやろこの筆じゃ、シーンでさ、うん、かわいい、紹介したんやろこれ、めっちゃまだなんだよ、3倍ぐらいあるんだけど、めっちゃ硬いねんこれ、買ったのにこれこれはいいで、これは硬いべきで、やばくない、さすがやわ、やっぱ、え、柔らかいのない、なんでランクもじゃあシーンの中で、全然違う、パッファやな、パッファやろ、うん、やっぱかんかった、そうだね、そうだよね、それは無理やった、失敗、あ、でも使えるから全然いいねんけど、うん、なんか目やから硬くてもまだいいね、うん、この辺とかやったらなんかめっちゃダマになりそう、ダマっていうか、うん、おてって塗っちゃいそうちゃう、うん、そうやな、これも柔らかいわ、ほら、うん、でもやな、でもやな、ちょっと硬いね、ここのな、何か、ここの幅にはこれちょっとだけ、ここのさ、くぼみと奥深くさ、そう、あれす、なんかベタってしたやろ、なんかあんま人の顔もちゃんと見えへん、まあそれはそうやねんけど、自分ぐらい気にしてる、気持ちな分かってんだよ、目、リップ、リップさっき塗るの、うん、塗りたい、え、今日さ、赤い方塗ろうかなと思ったから後でにしよっかな、でも今日はベージュのメイクにする、じゃあやっぱりな、それでいいかも、塗ったんか、ご飯前に塗ってたやな、そんなん持っとった、これ結構もう3年ぐらい前、え、マック、コロナになる前にマック行って、うん、店員さんがリップ塗る可愛くて聞いて、これやった、これ可愛いから紹介するわ、うん、ルナスル、昨日塗った、ルナスル塗ってる、その同じ形、うん、違う、でも違う、絶対もっと赤みがある、可愛いない、可愛い、これクリ、誰もあ、出た、え、秋、うん、秋っぽいよ、で言うといつも秋買ったリップ、これも紹介してくれてゲラン、リップケースがね別売りなんですよ、あ、そうなんや、そうで限定、
へえ。でこうパッてしたらパッて、パッて鏡になる。そういうことね。ここで押さえてるのか。ここは自分で決めれるの。何が？ちょうど G なんだけ。ゲランだからね。ガッちゃんの G かと思った。です。これな。めっちゃ軽いね。うん。厚け心地が、うん、マットやねんけど。そんな見んでいくない、うん。ごめん。どんな色かなって。可愛くない。ちゃうな色。うん。え、でも今日はトム・フォード塗るつもりやったけど紹介しちゃった。うん、まあいいんちゃう。もう一個紹介した。ヌーディーなやつ。これトム・フォードってパッケージが優勝してるわ。でもなんか似てない？似てる。これはちょっとこっちの方が濃い？薄い？赤い？赤。これ今日のトム・フォードの化粧品買ったことない。あ、そうなの、うん、高い？高いな、1万ぐらいするなそれ、うん、これ。はい、目ハイライト塗らんの？あ、さっきじゃあハイライトな。バックステージ。これもう紹介できひん。ボロボロ。マジで落としてない。でも割れたことないかも。お母さんもボロボロじゃない？お母さんまた落として割れてた。お母さんに返してはさ、なんかどこも持っていかへんのさ、うん。仕事に持ってって言って落としてた。あ、持ってってるの？あの、洗面所の中だけであんな。ボロボロにしてるけど。持ってっとうねんって、お母さん。うん、本当に失礼しました、お母さん。でな、最近はな、顔むくんでるわ泉。うん、私も塩味がすごいもん。朝ごはんパンチパンチパンチパンパンパン。ここだけこれでね。うん、やってみる。でなんかダマになっとる。めっちゃ今からあ、もうこれはまた別の話やの。こんクリーム。じゃあ目します。今日の気分はベージュなので、マットのなんかこういう感じ、うん、可愛くない？めっちゃ可愛い。それしかもカメラここに映ってる。いいね、ここに。えっ、チークじゃなくてなんかシャドウ？すごい。シェーディング？可愛い色全部。ただめっちゃ、あ、でもこれが可愛い。うん、うん、そうなん、それ使えへんって今言おうとした。かわいい。全部使えると思ったけど、それだけ使えへんと思ったけど。使えるんだ。ベージュを塗ります。私これな。うっ、えこれが辛すぎるんちゃう？優しく取り。私もう結構さ、使っちゃったからさ。ほんまや、ツイードじゃなくなってる。そう、ツイードがさ、もうさないんやん。この茶色、一番濃い茶色がまだ分かったかな。ツイードのやつ締めやから、そう、あんま使わへんね。ホール、うん、ベージュっぽい。なんかサラサラ。まあ秋やしな。うん、ラーメン食べたいな。え、ちょっと今塩系のあんま知らん。パンチパンチやのに。なんかさ、このカメラさ難しいねん、画質いいねんけど、うん、メイクとか向いてない。あんま発色とかが映らんってこと？映りすぎるか映らんか。そう、かわいい。やっぱそれ左目むずない？右目の方がさ、アイシャドウ塗るの好き。うん、そう。私が下手くそなんかな。うん、で、このこれあんまりさ、めっちゃキラキラに見えへんの？ダメ。うん、見えへん。これかわいいから見て。うん、真ん中にするのね。そう、ほら、うん、かわいい。かわいいよ、これ。かわいい。うん。あーちゃん、アイメイク上手よね。そう。喜んでるやん。喜んどんね。お世辞かもしれへんけど、この場合、いや、あれにお世辞は見えない。違う違う。あの人に見られた、あの人っていうか、美容部員さんに見られた。上手に塗れてますねって。うん。いい？次ですね。あ、はい。お待たせしました。行くで、まだやったわ。アイラインやの次。え、ちゃうで、マスカラ。え、さっきマスカラ塗るんや。そうです。さっきマスアイラインです、私。じゃあバイバイ。バイバイ。分かれ道。私のアイラインはヒラリメイク。ヒラリ？ヒロインメイクやん。あー、ヒラリメイク。ヒロインメイクにしてから初めてこういう感じで奇跡が割れました。え？初めてなったで、アイライン。怖い。
アイラインでこんなにボサボサになったの初めて。だからアリス悪くないと思う。今もとか言ったら分かるけど、今までこんなんなったことないの使ったやつ でこれが多分性格が出てるよ。そういうところに性格こんなん出る。あんたでもさ雑やろ。違うやん、ベッド同じ部屋の時さ、うん、ベッドの周りにそれも鼻水とかやから知らないやん。鼻かんでティッシュであふれ返ってたよね。そんなんさ鼻水の時期しゃんなの。漫画積み上げられてて、それは読んでるからな。だからそれをいちいち片付けへんっていう。だってそこでまた読んですねもん。そうね、いいねんけど、なんか泉との違いやってね、そこはな、うん、でも別に部屋綺麗で、まあ綺麗けど、なんか開けたら汚いと隠してるってことだ、うん、めっちゃ隠してるもう使えたらいいかなって、うん、取り出せたらいいかなって、うん、別にめっちゃ荷物が多くてさ、ね、隠してる。納豆来ちゃうねん。溢れてはないけどな、うん、まあ、今にもなだれちょっとアイライン下行くわどうぞ。ここでこっち、こっちの目めっちゃ熱気の上がり具合、うん、いいな。これで泉運勢占ってる。分かる気する。あ、今日めっちゃいい日やみたいな。よしよし、今どう、もうちょっと引いてもいいかなとか思ったりさ、もうこんだけ、こんぐらいか。あとちゃんって目縦に大きい、横、どっちも大きくない。横ちゃん縦には大きくないわ。あのどちらかというとキレっぽい。あ、そうそうそう、イーちゃんは縦。そうだから泉はキレっぽく見せたいときに結構オーバー目に引く、横に。じゃああまり引かん方がいいん。私どう見せたいかいいじゃない。だってアイラインで気分こう跳ね上げもさ印象めっちゃ変わるやん。でも私垂れはせんへん絶対。え、そうなん。うん、垂れさせへん。泉もやわもうええわちょっと泉もともとそんなさ、うん、垂れてないけどさ、もともとちょっとちょっと垂れ気味やん、うん、でももっと昔やばかったよな。ちょっと目も痛いかもしれない。お医者さんもさ、お母さん病院に連れてってさ、お母さんもう死んだそうやわ、この子いつもこんな顔なんだけどみたいな。目トローンっ て、お目目トローンやないんじゃ、うん、一回中学の時こうやったことある。なんか人を話した時にやめたんじゃない。失礼よね、今考えたら。眠そうな顔みたいなのが言ってきた。まあちょっと眠そうやな。しかもさ、中学の時その悪いことせえへんやんか、うん、先生とか自分の生理みたいな周期絶対当たってきちゃったどう、まつげ、うん、左だけした。今してでもなんかあーちゃんやっぱまつげ長い。伸びた、ちょっと全部ちっちゃい。やべ、バイバイ、うん、アイラインはさ鏡持ってできひんな。ちょっと限界があるな、うん、あ、やった。今日のアイラインが初心者ちょっとすげーばやりましたら取れんねんこれ。え、綿ぼかしたよか。してちょっと多分向こうにあるわ。綿棒で取れるもんなん。綿棒めっちゃ取れんで。へー、知らんかった。綿棒なんかメイクで使わへんの。え、そうなの。え、取れる。知らんかった。消しゴムやんすごい。待って、私さ、あ、これか。え、知らんかった。綺麗に取れるやろ。しかもさ、他のとこ別にそんな消えへんやん、うん、だからさ、メイクの直すところに綿棒あるんや。そうね。まあ最大はアイラインの。すごい。でもアイライン分かってあんま失敗せんねん。強例外。わかんわ今日。ああ、ちょっと待って。待って今日わかんわ。どこ？どうなったこれ。どうしたらそうなるん？あ、まあいいや、つなげるわ。うん。これを。シワいってんけど。うまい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 。笑いすぎてシワいってんけど。どこ？ここ。ほうれい線？うん、それもうはい、目終わった。あ、ずっと映ってたんや。うん、ちょいな。チークです。うん、まあ、こっちにしよう今日は。久しぶりに3にするわ。おー、超
シマリンググローリオやろ。懐かしい。これをこっちをチーク代わりに。あかん今日。あかん日や。変なとこで描くからちゃう。なんかそんな狭苦しいとこでやっとうからちゃう。はい。チークちょっと。あでもどう？目開けて。あ、いいじゃん。やろ？うん。変じゃないで。直したからね今。これはさ、ちょっとハイライト効果もあるからキラッとするから。あ、ちょっとなんか動画だと濃いぞ。動画やとめっちゃ濃く見えたりするね。濃いぞ。まあ一回チーク見せげろって書かれた。できた化粧。そう。ちょっともう想定外のミスが起きて。熱い。おばちゃん、大変になったよ。どう？向こうも違うくない？メイク。うん、かわいい。目がマット。うん、マットマット。これだけ、そこだけハイライトラメみたいな。うん。適当やな。うん。できた。温度いけてる？どこらへん？どこにある？結構熱いね。もう、ハゲてないねん。これがマックスやから、もうこの辺かな。怖っ。さ、あいつ髪の毛の巻き方聞かれんねんけど、巻き方っていうかこれさ、これしかないストレートがいい。うん、ああできる、ありがとう。よかった。あっち行くかけて。わ、使ってたやろそれ。いや怖さ。リップは綿棒で取れへんの？取れるやろ。え、綿棒これしかないの？ある、あっちにある。黒の中、黒とかジップみたいなちっちゃいジップの中あった。ごめん、いいんすか言って。いいよ。綿棒ぐらいいいよ。じゃあホテルについてるやと思う。頭あると思うで。でも探すのあれとか。鏡がちょっとむずいな。できとうか分からんねんけど。お前いいよ、行けくれるやん。でも感動してるわ。熱い。もう熱い。なんでこんなに熱い。すごーい。ちょっと私は髪の毛がテンパやねん、うん、テンパやから中のここの毛とかをね伸ばすんよ。なあ、内側？そう、内側にこう普通に引っ張って表面とか中は全部これ普通に。あっちいち。昨日のリップ色良かった？え、あれやろ？ナーズ。あ、良かった。ナーズも持ってきたのか。いちゃんめっちゃリップあるやん。旅行だ。そっか、いちゃん3日おるもんね。2泊。私は戻りたい。もう一回、もう一回やり直し。うん、この東京楽しかった。ごめん待って。全然いい。よかったな。東京にも家欲しい。東京にも欲しい。ホテル大好き。トム・フォードにさん結局、うん、クッキーが今日はこの気分に頑張ってきた。普通にこうやって内巻き、内ちょっと内髪。その長さの時ずっと外やった。トマキやった。なんか内の方が好きなんやな。外はなんか散歩の時とかは外、普通のまま。え、もう巻くのとかめんどくさい。普通にオイルだけ、オイルとかつけたら私だって外巻きやろ。外羽やろ。どっちかっていうとライオンみたいになってるわ。何？何？下向いてる。何を？ちょっと邪魔やねんけど。やりにくいしこっち近づいてきたよ、あいちゃんが。そう。あ、ちょっと待って、やりすぎた。危ない、止めた途中で。聞いてない。全然聞かせて。止めたー。ちょっと待って、下手くそ今日。このコテ使い慣れてない。ごめん。いや、じゃあ使い慣れてないから下手くそ。違う、バリ怒るやん。いちゃいちゃいるもてね。出てくせやにさ。だってさ、福岡からさ、もう見てくれへんくれ。福岡からさ、福岡やのにあんな荷物多いから。え？めっちゃスカスカやで。え？スカスカなん？うん。なんか入れて帰ったのか。入れて帰ってもらおうかな。めっちゃスカスカ。パンパンなんやけん、もう膨れ上がってたよ。スーツケースが膨れてた。あれさ、伸縮せないからさ。うん。あ、伸びでもせえへんやん。なんか伸びて開けるやつやん。うん。シルバーのやつ開けれんねん。うん、うん。で、こうちょっと左か。余裕がな。左かってね。まあ、あとで。私の髪の毛シーン長い。今日は秋メイクやねん。聞いてないな。いや、言うて言えば。ちょっともう邪魔しちゃって。ぽく？え？ぽく？何？ぽく？秋メイクぽく？ぽく？
大体を。前髪は？前髪。今からすんねん。前髪はな、普通に、うん、ごめんちゃん、うん、あ、見えへんぞこれ。ここの立たせたいところにカーラー入れとったらいいよ。あ、そうやん。こういう感じでここをこうやってひょーぽいでしたら、うわってやったらほら立ったやろ。横にこうしたらもうすごい前髪になるねん。あ、スプレー持ってくよ。せっかく買ったから。こうして、はあ、舞台縦に下ろす。こんな感じ。わかったか？わかったかな。前髪はこいつほんまに言うこと聞いてくれへん、うん、って感じです。なるほど。はい、次。さあ、私巻きます。いいよもうベストヒット歌謡祭いつ ?11 月10日やって絶対出るやん。ジェニーさんたち、ジェニーさん、そっちょっとそっち寄って、うん、なんでこんなんみんながやったん。 LINE ニュース、いじめの朝のルーティンやね。ニュース読むっていう。顔の周りにを重点的にちゃんと巻いてたらこなれ感が出るらしい。うん、で前髪上手じゃん。うん、上手。なんか1日目の前髪に戻りたい。あの巻き感の飛行機じゃあ新幹線、うるさいな。新幹線になっても撮れへんかった。 TikTok 撮ってる？撮ってない。あ、自分聞いたやん。見る？あ、うん、見るんやん。うん、このハートあるし小指が短いんか知らんけど丸いやろいい子あんの。いいな、髪の毛やっぱ短いと楽よ、それめっちゃ大変。もっとまだ、まだはね、毛先は。この間、キャプリが品川のさ、新幹線が降りてきてて、うん、惜しい新幹線、あ、そっか新幹線やね、来たっけ。スマイスキーやね、面白い。キスをしよう。一応前髪立て、あ、ここにいつもあれ挟むくなったら持ってくのせた。完成。最初の位置に戻るわ、うん、今度は伊豆の方がお姉ちゃんに見える。そうでもない。バイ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 。多分 Vlog は素材ないから見れないでしょ。朝食とかもいいじゃん。カメラも持っていいかもバイバイ